何？これは無理ですね。これは無理です。なぜ？道がどっちかわからない。あ、ちょっと待って、ここに水路が通ってるから大変なことになってるね、ここ。めちゃめちゃ危ない。これは危険だ。あ、もう行かない方がいいよ。これ落ちるよ、落ちる。君はいいかもしれないけど、僕は絶対に落ちる。これはまずいです。完全に踏み抜くと落ちちゃう感じ。どうする？戻る？無理。はい。じゃあ戻りましょう。眼下にこんなに素晴らしい湿原が広がっているのに行けなかったんです。あの湿原まで戻ります。桂池から、ぐるーっと降りてきました。黒岩山の山麓ということになりますが、この辺りカタクリが群生してます。岐阜町が来るんじゃないかなって僕らは今待っています。この黒岩山の山麓のこの道ですね、至る所にカタクリの群生があります。やってきてくれると思うんですがね。どうでしょう。あれ50からの声じゃん。あれが50から。うん。いた。おい、岐阜町いたぞ。岐阜町発見。岐阜町発見。発見発見。あら、上行っちゃったよ。早いね。下で50からがなんか穴掘ってたさ。また鳴いたコロリ。
ほら押し切れ。待って。あれな。行っちゃった。上うん。あ、もう。行っちゃった。頑張りました。ようやく岐阜町の姿を捉えることができましたね。え、朝は目では見たんだけれども写真には撮れなくて、ビデオも撮ったんだけれどももう天のようで追い切れてない。お腹も空いたしお昼にしよう。お昼に行って帰ってきて、さあリベンジだ。待つこと約1時間、ようやく岐阜町写真で捉えることができたんです。
よかったです。これを逃すと来年の5月まで岐阜町には会えないということになるらしいので、実は必死でした。やっぱり努力をすればいいことってあるもんですね。Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah.